国際薬膳学院の何でも質問会始まります。はい、皆さんこんにちは。国際薬膳学院の赤堀です。国際薬膳学院の YouTube チャンネルでは、受講生の皆様からお寄せいただきました薬膳に関する質問、何でも質問会という形で、YouTube コーナーで一つ一つ回答するというコーナーをやっています。はい、では本日のご質問です。薬膳の食事を取り入れて体の変化っていうのはどのくらいで実感できますか？確かにこの体にいいという食事を実際食べるということを始めてみて、一体どのくらいの期間で体に効いてくるのか、体に実感できるのか、すごく気になりますよね。結論から申しますと、皆さんこれ大体1ヶ月から2ヶ月は続けてくださいというふうにお願いします。まず細胞が生まれ変わるのに1ヶ月から2ヶ月、全身の血が入れ替わるのに3ヶ月から4ヶ月かかると言われてます。というわけで、だいたい2ヶ月ぐらい続けると体に何かしら変化が起きてくるというふうに感じられると。3、4ヶ月から半年、こうやって続けていくと、ますます体にとってさまざまないい変化が感じられるようになってきます。そんなに取るのって思われたかもしれませんけれども、これは毎日毎食取る必要はありません。週に2、3回、週に2、3回で構いません。週に2、3回でいいので、2ヶ月続けてみる、それをできたら3ヶ月、4ヶ月、半年ぐらい頑張って続けてみる、こうするとみるみる体っていうのはいろんな変化を起こしてきてくれます。例えばこの続けるということがすごく薬膳にとって大切なんですけど、なかなか続けることって大変なんですよね。それで私は、努力しなくても続けられるという形を探すようにしてます。例えば私はハトムギをはじめとしたさまざまな雑穀を白いご飯に入れて炊くということをやってます。毎回毎回食事のたびに炊くんではなくて、いつも多めに炊いて、でそこに対してハトムギ入れたものとか、もち麦入れたものとか、黒米の雑穀を入れたものとか、そんな感じでその体に欲しい薬効のものをちょっと多めに炊いて小分けして冷凍っていうのをやってます。でお弁当にも普段のご飯にもその冷凍のご飯をチンして食べるという形にすると、毎回毎回、それをこう意識しなくてもご飯は必ず雑穀が入っているという状態にしてあります。で私はさらに胃が重たいなと思ったらキャベツを丸ごと買ってきます。でキャベツを丸ごと買ってきたら、まずは半分を細い千切りにします。で袋に入れておいて、初めのうちはそれをお湯をかけたサラダとして食べます。要するに青臭さを取ったり、ちょっとかさを減らすのにお湯をかけるとキャベツって急に食べやすくなるんですね。でそうしますと、最初は新鮮なのでサラダとして食べて、だんだんちょっと日にちが経ってくると水分が飛んで少し硬くなってきますから、お味噌汁に入れたり、炒め物に入れたり鍋に入れたりという感じで火を通して食べる。そうやって、もう切ってあるので使いやすいという形で、常に置いてあるということで続けられています。例えば薬膳茶に何かのクコの実を入れるとかということも、お茶のそばにクコの実を置いておく、要するに雑穀もお米のそばに置いておくということで、忘れない工夫ということをちょっと意識してやって、続けることに対してはあまり努力してないという、こんな感じですね。こんな風に1ヶ月から2ヶ月続けてみると、なんとなく胃が軽いなとか、なんとなくこう肩の凝りがマシだなとか、目が乾くのがマシだなとか、ちょっとそんな感じで、小さな変化として現れてきます。でこれが3ヶ月、4ヶ月続けられるようになってくると、なんか朝起きやすいなとか、いつも登ってる階段がぜいぜいはあはあ言わないなとか、こんな感じで、日常生活の中で普段はこうだけど最近はこうだなっていうような感じですね。生理痛がマシだとか、肩こりがマシだとか、頭痛しなかったなとか、こんな感じのことを感じ取れるようになってくると思います。でまた4ヶ月、5ヶ月、6ヶ月、こんな風に続けていけると、シーズン超えて続けていけると、この夏楽だったなとか、この冬楽だったなとか、自分の弱い季節を上手に乗り切れたという実感も湧いてくると思います。ですから週に 2,3 回でいいので最低2ヶ月続ける、これが今日の回答になります。それをできるだけ長く続けていくと、そうやってシーズンを超えて、自分の体の変化に気づいていけると思います。
余談なんですけれども、私10代20代体がブツブツ湿疹だらけで、右半身がしびれるという謎の持病を発症していまして、とにかく体が冷え切っていました。25歳の時に私この体を変えたい、もうとにかくなんとか変えたいと思って、塗り薬とか飲み薬をやめて漢方薬をやってみようと思った時があったんですね。で、当時近畿大学に東洋医学研究所っていうのがあって、西洋医学の先生で中国に留学されたっていうお医者さんに見ていただくっていう場所があったんです。で、運慶湯という煎じ薬を処方していただきました。で、またこれがね、すごく私の体にピタッと合うんですよね。ですので、この漢方薬で私劇的に体が変えられたと思ってます。煎じ薬なので煮込んでると、こう1週間ぐらいで換気扇が真っ黒になっていくんですね。で、家から魔女の家みたいな匂いがするんですけど、まあ、それでもとにかく体を変えたい一心で、もう毎日必ず忘れず煎じて飲むということを、とにかく3年続けました。で、その3年の中でですね、最初にすごく実感できたのが、やっぱり2ヶ月経った時です。私のその基礎体温ってガタガタだったんですけど、これが教科書みたいにこう綺麗な2層に分かれていくんですね。基礎体温って2層に分かれてないといけないんですけど、これがもうまるで教科書のようだと思いました。で、この時にすごく希望が見えてきたんですね。体を変えられるかもしれないと本気で思いました。で、そこからまださらに煎じて飲むということをやり続けるんですね。3ヶ月、6ヶ月、なんかこう3の倍数で体ってすごく劇的に変わっていくんだなっていう実感がありました。で、このまず3ヶ月経った時に、若いのに腰痛があったんですけど、腰痛が取れたんですね。で、6ヶ月経った時ですね、このかきむしってボコボコだった皮膚がですね、ただのターンオーバーが促進されて、綺麗な人っぽい肌っていうんですか、普通の人の肌に生まれ変わっていたんです。でも、これが私の中で青天の霹靂と思いました。で、結局3年続けました。で、3年経った時に念願の初めての娘を授かったんですけれども、この3年で大きく私の体って劇的に変化したと感じてます。で、こうやって続けたら続けるほど体って応えてくれるんだ、口にするもので体変わるんだ、本当にその時実感しました。もちろん漢方薬だけじゃなくて、冷たいものをやめてみるとか、自分の体に必要な食べ物は何だろう、こういうことを貪欲に調べるようになって、今まあこんなお仕事をさせていただいてるっていう、こんな感じです。ご自身の体に合う食べ物を知るっていうことまず大事で、次にそれを週に2、3回定期的に取るということが次大事で、それを続けるということが最終とても大事なことになります。ぜひ皆さんも自分の体に合う食材、自分に必要な食材っていうものを知ってみて、自分の体質を変えてみるっていうことをやってみませんか？はい、国際薬膳学院ではこのように受講生の皆様からのご質問、お問い合わせにこのように回答するという YouTube チャンネルコーナーをやっています。また体験入学月1回 Zoom でやってます。概要欄に貼っておきます。これ何がいいかって言いますと、体調相談コーナーがあるんですね。ご自身の体にぴったり合うというものをその場で即興で私お答えさせていただきます。Zoom ですので、ぜひお気軽にここの概要欄からお申し込みください。はい、では本日もご視聴いただきましてありがとうございます。